名古屋から聞いてちょうよ、大間省の歌の宝箱。名古屋から聞いてちょうよ、歌の宝箱。イエーイ。さあ、どうも、始まりましたね。始まりました。はい、また北川先輩、新しい次元入りましたね。入りましたね、信濃さん。一緒に番組をやりだして、はい、もう、昨年10月からですね。そうですね、早いもんですね。早いですよね。11、12、4ヶ月、5ヶ月です、ね、5ヶ月、はい、もう早いですね。私もね、しょうまさんに引っ張られてここまでやってくれる。何をおっしゃいます。やめてください。もう、本日もね、はい、見ていただける皆様ありがとうございます。お願いします。まずは、パーソナリティ大集結ということでね、はい、ちょっと近況報告、はい、あれぞれ。じゃあ先輩、はい、私はちょっと、風邪気味で、あんまり出歩いてはいないんですけど、テレビは歌謡番組、歌謡番組やっぱり最近ね、昔の歌手がよく出てますね。うん、昔の歌手やっぱりいいですね。昭和の歌は、ね、素晴らしいですね。素晴らしいですね。さすがです。プライベートでもね、やっぱこう、休んでる時もやっぱ歌のことを考える。さすがです。ちなみに二郎さんは？私はね、おかげさまでこの前、ポートハウスでやらせていただいた、はい、小風コンサートっていう名前がつきまして、うん、それで皆さん、ここで告知していただきまして、はい、これで40名ぐらい来ていただきまして、本当にいい会になりましたので、ありがとうございました、皆さん。実はそれは、二郎さんが主催された、初めて主催をされたイベントなんですね。40人。はい、すごいです。どうです、やっぱりこう自分で主催してみて改めて思うこととか。大変なこともありますけど、やりがいはありますわね。やっぱり今まではプロじゃなかったもんですから、自分が楽しんでおりましたけど、これからは皆さんに楽しんでもらうようにいろいろ考えて頑張っていきたいと思います。素晴らしい。でもこう1回で終わらず2回3回とこうやって、あ、切るように、なんかこう いつか僕も呼んでください、先輩。時間がね、参りますとね、はい、いいですけどね。なかなか東京と名古屋で、そうですよね、タイミングがね、難しいとかありますけどね、タイミングがね。でも本当、先輩も信濃さんもイベントの時もそうだし、うこれもこう FM はもちろんのことなんですけど、本当いつも、お世話になっております。こちらこそ。本当にこうパーソナリティをこうさせていただきまして、はい、毎回こう嬉しく思いますね。あ、ちなみにさっき、はい、こう先輩はお休みの時も、はい、こう歌謡番組で、あ、いつも見てます、毎日毎日。すごいですね、やっぱりこう先輩もプロじゃないですか、はい、プロでも10年目で、はい、こう見る時になんかこうなんていうんですかね、どういうところを見てるんですか。やっぱ全くこう歌が好きなのとは違うじゃないですか、こう歌い方とか。やっぱり最近はね、昭和時代の歌手が出られるので嬉しいなと思って、みんな頑張ってるんだなと思って。やっぱそういう風にちょっと懐かしい。そうか。でも先輩もね、そうなんだけど、信濃さんもこう本当に歌がもう本当一日の中で、毎日歌、私息子と一緒に暮らしてるんですけど、はい、いつも怒られてる、歌ばっか歌ったら何もしません言ってね。いいじゃないですか、歌をね。火曜日だけはちょっとね、先生が山の行っちゃいますもんで、はい、それであとはほとんど朝もう10時半ぐらいからレッスン昼までやらせていただいて、それから今度ちょっと歌って、また夜もそのバンド、生バンドで歌わせていただいてます。すごい。あ、夜も生バンドでしかも歌ってる。そうですね、それでやっぱし今言われたように昭和の歌をね、これからの私老健、老人ホームの慰問を4月からもう1年間組みましたもんで、はい、3箇所をずっと1年かけて1箇所ずつずっとやって、順番に毎月そういう体制で、その他にやっぱり他のことも入ってきますから、ありがたいことに自分をもっと宮川の力と思って。素晴らしいですね。でも先輩、なんか
やっぱりこう二郎さんを見てると、はい、やっぱだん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 なんかどんと変わってきてないですか。いやさっきもねあの楽屋で言いましたけど、うん、すごく若返ってきてるなって。テレビの話しましたけど、はい、やっぱりそれもあのあれですね、うん、皆さんの動きだとかそういうことを見ておって、やっぱり歌うときに、うん、今まで素人が演劇館でマイク持ってこうやって歌っておったでしょ、うん、それに動いて歌うとやっぱしリズムもついてくるしね、いろいろ皆さんに伝わる面が多いと思うんですよね。ああの今あのテレビでブギブギやってますからね。ブギブギ、ね、あれすごいですかね、動いて。あすごいね、ああいう風だとかね、はい、3人はいけないですけど、はい、やっぱしね、あの振りをつけてやられるとね、はい、皆さんすごいですなと思いますね。いいですね、それでは、まずはこう北川一子先輩の、はい、青いバラに口づけ、はいはい、もしよければ、はい、あのタイトルの振りをお願いしてもいいでしょうか、はい、青いバラの口づけ、あ私の、デビュー曲ですけど青いバラに口づけをっていうのを作っていただいたもんですから、それを流していただいて、はい、ありがたいです。それは聞いてください。聞いてください。どうぞ。青いバラに口づけを。大きな舞台がやっぱり似合ってますね先輩は。そして白野さん、はい、続いての歌なんですけど、はい、あこれはちょっと動画が変わりましたね。あちょっと青いちょっとキラキラの衣装で、はいはい、あこの時は面影の、はい、素敵ですね、はい、この曲はあの、はい、私のふるさとを歌ってまして、うん、なんか望郷を思わせるような曲で、うん、本当にあの作ってくださった先生がうまいことハマったんですね私のふるさとに。そんな話は一層もしてなかったんですけど、うん、ふるさとの山が出てきて川が出てきてってね、うん、本当にあのいい曲だと思って私一生懸命に歌ってます。あこれから聴いていただければありがたいと思います。面影の汽笛です。どうぞよろしくお願いします。イエイ。Thank you.
苦しくなりました、ね、マイクオンになります。出しといていいですか。大丈夫です。はい、信濃さんの歌聞いていただきましたが、先輩、はい、もう本日も、はい、とっても素敵なゲストのお二人に来ていただきました、はい、なんかこうスタジオが一気になんかキュッと和気あいあいとなったような感じが。大丈夫です。すいません、ちょっと暑苦しくてすいません。なんか気温上がりましたとか。急に暑くなった。そうそうそう、ちょっとボタン外すね。本当ですよ。ありがとうございます。それではご紹介させていただきます。じゃあ、まずは、ナエゴンの企み主催のナエゴンさん、はい、イエーイ。どうも、ナエゴンの企みを主催しておりますナエゴンです。よろしくお願いします。はじめまして。いやー、ナエゴンさんは初出演でございます。ありがとうございます。あくまでも一般人です。芸能人ではありません。でも目立ちますよね、かなり。あ、そして、本日3回目の出演でございます、 A フォースエンターテインメント有田雅人さんです。イエーイ。ね、またやってまいりました。ありがとうございます。先輩、はい、またちょっと今日はもうね来ていただけてありがたいですね。お会いできて幸せです。ありがとうございます。あ、ね、あの今ね名前はご紹介させていただいたんですけど、今回見ていただける方も初の方もいらっしゃいますので、はい、もしよければちょっと自己紹介簡単にしてもらっても大丈夫ですか。ナイゴンさんからじゃ俺からでいいですかね。はい、はい、今回本当に初出演になります。うん、まあ、自分がまあ半分趣味でやっておりますナイゴンの企みという、まあ、企画イベント等を行っております。それの主催で、やっていて、まあ、今回ちょっといろいろとイベントをやるもんでってことで出演させていただくことになりました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。本当にお世話になっております。いつもありがとうございます。お世話しております。そして有田さん、はい、今日3度目ですね、はい、お邪魔をさせていただきまして、歌手をしてます。ありがとうございます。えってなこと言ってる方もいるんですが、このようなスリムな体ですが、有田雅人と申します。どうぞよろしくお願いします。ね、スリムですよね。目が怖い。ありがとうございます。先輩、正直ですね。先輩、なんかいいですね。本当になんか気温が上がってきたような気がするんですけど。一枚脱がなきゃいけなくなったんだよ。もうマークなんか一枚脱がなきゃいけない。あ、今ね、寒そうな格好してるけど。マー君って言われたんですけど、はい、僕はねもちろんのことなんですけど、はい、お二人も実はもう仲がいいというね。ね、いつも本当にお世話になってですね。はい。いや、僕をはじめとして、もう本当に今マー君はいろんなところから支持を受けて、はい、今愛知県内では赤丸急上昇中の歌手でございます。なんかご縁いただいてから、ね、本当に皆様によくしていただいて、はいはい、コツコツと頑張っております。ね、でもこうそんなお二人がね、もうこう二人でこう、まあ、来ていただけたということで、どういうきっかけで出会ったんですか、二人は。どういうきっかけというか、まあ、うん、まあ、僕がもメインでイベントをやってるのが居酒屋の夢の木さんという、うん、豊田市にある居酒屋さんなんですけど、うん、そこへ、まあ、たまたま、うん、まあ、マー君が来てくれて、はい、でうちのそこの夢の木のマスターが気に入って、うん、もうマスターママから息子と呼ばれてる。僕らは年変わんないですからね。そうなんです。そうなんですね、うん、じゃあ本当兄弟みたいな感じなわけですね。そうか、ね、息子よ。お父様、あ、コメント来ました。ありがとうございます。どうも。ちょっと読ませていただきましょうか。はい、あら、まず鈴木さとみさんから。さとみさん、はい、ナイゴンさん生放送楽しんでくださいね。鈴木さとみより。さとみさん、ありがとう。なんか祝電ありがとうね、さとみちゃん。あ、祝電なら祝電。何ですかこのケーキと一緒になんか見てます。食べながらチーズケーキとイチゴショット、俺の好みかい。、まあ、こういう風にね、ライブみたいなもんなので、ぜひコメントあればどしどしこちら、オワリアズリFMさんのツイッターの方に、X か、送っていただけるとありがたいです。よろしくお願いします。そうなんですよ、今ちょっとちらっと出てきたんですけど、
そうなんですよ、夢の木さんっていうお店で、はい、実はこうライブとか、させて僕自身もさせていただいてありまして、そこのきっかけに僕もあの有田さんとこう出会うきっかけを、ね、そうなんですよ、うん、先輩はお二人にはお会いしたことが、いやここで、うん、あの3回ぐらい、あそうですよ、ね、ゲストで来ていただいたんで、うん、はい、僕らはどちらかというと、まあ、お客さん同士って感じですね。多分ユートピア宝さんとか、うん、まあ翔吾くんのイベント絡みで、あのちょこちょこと、まあ、出会ってるはずなんですけど、お互いちょっとぐちゃぐちゃなみたいな。こういうふうにやっぱり話す機会っていうのは初ですよね。そうですね。ちなみにさっきこうパーソナリティだけでこういろいろ近況報告とかしたんですけど、もしよければこちらの方でも最近のちょっとお二人の様子とかも聞きたいんですけど、じゃあナイモンさんからいいですか。俺から。もちろん、うん、もうゲスト様なので。ゲスト様だったんだね、知らんかったわ。最近どうですか。まあ、最近はまあもちろん本業の方もあれなんですけれど、うん、まあ、いろいろな、まあ、夢の木さんをメインとして、まあ、あちこち、ここの近くにあります、上前津のライブバーボブさん、うん、ミュージックバーボブさんだね、はい、で、やっぱり月1ライブとかもやらせていただいたりして、まあ、夢の木さんを飛び出して今いろいろとイベントの企画運営の幅がちょっと広がって、うん、まあ、ちょっと本格的にイベントの方にも本腰入れていこうかなっていう今段階ですね。すごいです。イベントをこう主催するって、ね、この番組内でもちょっと言ったことあるんですけど、本当ものすごいエネルギーを使うことなんですよね。それを主催し続けるそのエネルギーってどっから来るんですかね、大さん。俺が聞きたいぐらいだ。まあ好きだからだろうね。ぶっちゃけた話。あ、そうか。でも、うん、ね、こう我々歌手は、はい、この主催する方がいて、ね、初めてこう歌う場ができるから、ね、そう、ありがたい存在ですよね。そうですね。そう言っていただけると嬉しいですよね。あ、ありがたい、うん、ちなみに有田さん近況連絡とか報告。そうですね、私もいろいろ今キャンペーンなどご紹介いただいて回らさせていただいたり、また行けば違うお客様とかお店の方から次のお店を、ね、ご紹介して、そのキャンペーンさせてもらうためのご挨拶に行かせてもらったりとかですね、まあ、いろいろ回らさせていただいて、うん、まあ、今日もちょっと終わってからちょっと三重県に戻らないといけないものですから、ありがたいですよね。でもね、まあ、お店のまあ周年記念とか、まあそういうふうに声をかけていただき、まあそこに来たまたお店の方が次私の誕生日会の歌ってもらえますかとかいう声をかけていただいたりとかしてですね、そういうふうに回らさせていただいております。そうか、はい、実はそのね先輩、はい、前回でもちょっと伝えさせていただいた、はい、有田さんのね、はい、曲の中にこうユキコのブルース、そうなんですか。北川ユキコっていうんですよ先輩 ね、 いいね。なんかすごいこう共通点があったので、これはちょっとびっくりな。ただ あちらのユキコさんはあんまり幸せになってない。切ないユキコさんなんですね。向こうは雪のこと書いてますんで。もうこちらのユキコさんって言ってもいいのかな、うん、先輩はもう海外を飛び回っててね、もう以前からもう本当にこう幅広くいろんなところをねこう旅してる、もうで今はもう歌手として10年目、すごい方ですね。そうなんですよ。私が歌ってるんじゃないんですけど、うん、何年か前に北野由紀子って歌、うん、私のこと歌ってるんですけど、うん、すごいですね、歌になってるんですか。作ってもらったことあって、そうですか、すごいな。やっぱ縁があるんですかね。そのうち俺も作ってくれますか、誰か。あ、名古屋じゃあかん言われました。名古屋じゃ演歌がないから、はい、あ、北海道、はい、だから北野由紀子、はい、それで北野、ね、はい、いや、なんかね素敵なやっぱ由紀子って名前に、違う、ナイゴンさん、はい、作ってもらうんじゃなくて、ナイゴンさんもう作る側じゃないですか。なんで僕が作る。今、いや俺自分の歌は自分でよう作らんから。あ、本当、やっぱり人の歌は作るけど、はい、自分の歌は誰かに作ってほしいよね。デュエット曲を先輩と。え、何、ナイゴンさん作詞、ピー歌手とデュエット曲やるんじゃなかったか、翔吾くん。そうなんですか。ちょっと、ね、某大物、あの方、間がつく人、まま、具体名出していい、うん、そんな話が進んでるんですか。進めるよ。もう話進んでないのか。当たり前じゃないですか。まだ出しちゃダメ、そういうことね。だから名前ちょ、そして、こちらやっぱゲストの有田正さんの曲を、はい、早速こう聞きたいんですけど、はい、この曲のタイトルなどをこうよければ、有田さんから、はい、今頑張ってるですね、わがままのカップリングで
はい、女わらべ歌聞いてください。よろしくお願いします。よろしく。いい歌ですよね。ねえ、いい歌。私も覚えます。あら、お願いします。ね、ぜひ最高の賛辞。ね、ありがとうございます。ね、もともとこの歌が僕と、うん、まあマー君つなげた歌なんですよね。あのまあ、別のお店のママさんが夢の木で歌ってくれてて、うん、おこれいい歌だねっていう話から聞いてて、そのご本尊を連れてきたら。ママさんがあまり可愛い声で歌ってたから、あの正直もっと可愛い歌かと思ってたら、実はこんなんが歌ってました。ちょっと低い声で歌ってました。これでごめんなさい。でも本当にね、この女笑い歌をずっと広めてくださってて、うん、歌が先走りしてこう広めてくださってて、うん、で本人が来たということで盛り上げてくださってですね。はい、本人来たらこんなんでしたみたいな。ごめんなさい。笑ってる笑ってるスタッフ。
スタッフさんも正直で、ね、お店のママさんもめちゃくちゃやっぱ生にはかなわないじゃないですか、うん、生のこう本人が来てくれるってね、きっかけになってくれるってすごいことだなって、ねね、本当にあの、まあ、具体的な名前出しちゃうとキュートのママさんなんだけど、ね、あ、キュートのママさん、そのママさんがじゃ あの一緒に行きましょうと連れてくださって、それをご縁にですね、うん、嫁抜きさんも応援してくださるようになりまして、うん、でナインゴさんにも出会いがありまして、出会った縁ですね。今本名言いそうな感じ。そうか、ね、なんかね、そう考えれば先輩これも縁ですもんね、一つの、おしゃれですし、うん、一緒のように巻いてね。実はあの今ね、有田さんは、はい、こう今喋ってる感じでやっぱ歌い出すと声が本当太くなって、そんなことないですけど、なんか今わざとやってないですか。有田部屋から、いやいや、ちょっとやめて、あのワンサイズ俺の方がでかいから判明してるから。ただ俺だから見て、皆さんわかりません、ちょっと俺後ろに引いてますから、ね、遠近法遠近法。ただね、うん、皆さん、はい、あの先輩有田さんはやっぱプロ歌手で、はい、やっぱもう本当二十何年とこうやられて、でもナイゴンさんプロではなくてイベンターなのに歌がすごい上手なんですよ、ね、人からそうやって言われるんだけど、本人そう思ったことないんやから。でもその僕思ったんですけど、うん、こう夢の木さんにもうたくさんのこう歌手の方来られてるじゃないですか、はいはい、だからこそこの3、4年間のあれで急激に多分上手くなったような気がするんですけど、あ、それはあります、確かにあれですよ、やっぱり、うん、それはあります。研究熱心ですよ、研究熱心、あの、そうそう、以前マークにも言われたんだけど、独学でここまでやられたのって言われて、うん、いや実は独学なんだよっていう話で、ね、ボイトレとかはあの YouTube とかで拾ってボイトレはやるんですけどね、うん、ただ歌はやっぱりあの、まあ、プロの方とか、うん、あとやっぱりあの夢の木のお客さんの中でも上手い方ざらにいますんで、うん、あのまあ、そういう方たちの歌を真似たり本人たちに聞いたりして、うん、あの改善していくうちに、あ、こういうのがいいかなと。で今とどめに自分が歌った歌を聞いて、で自分で聞いて自分でってやりだした、うん、この間言ったら、この間ツイッターに書いちゃったんですけど、結構恥ずかしいんですよあれ。先輩、はい、今回ねこう、まあ、主催で告知にも来ていただいたんですけど、ちょっと次回もし来ていただくときは、はい、よかったら、はい、動画ください。歌ってる動画ちょっと皆さんにも聞いて、そうですよ。ね、有田さんせっかくだから ね、やっぱこう歌手デビューはなしやね、歌手デビューいいんじゃないですか別にね。周りから言われて、今ちょっと実はちょっと周りからいろいろそうやって言われてる方がいるんですけど、いや言うほど皆さん上手くないですからね。俺ちゃんとハードル上げとかないと、ね、ハードル上げて俺が転ぶの期待してるから翔子君絶対。いや逆にくぐっちゃえばいいんですよ。くぐっちゃう、やめて、俺アンダーは嫌だな。あの少し早いんですけど、ここでちょっと提供のソラリスさんの CM を、3分間見ていただきます、そして、ちょっと告知の方も、はい、皆さんありますので、それをこう、はい、話していただきましょうか。それでは、はい、どうぞ CM です。よろしくお願いします。こちらは住所はどちらにあるんですか。ここは中川区の 2A になりますね。 2A の方でね、はい、13年やってまして、はい、ここに作業所ができまして、はい、去年の5月に購入したんですね、はい、1年経ちました。1年経った。あ、こちらの作業所とグループホームがあと3部屋ありまして、はい、まあ、とりあえず作業所の方の立ち上げから1年なので、はい、今一緒に、はい、お手伝いしていただいている方が増えたので、はい、プレイリストさんでもあって、あ、そうなんですね、はい、こう目標とかあったりします。目標はそうですね、うん、お客さんに喜んでもらって、喜んでもらって、うん、そこに1人でも2人でも多く来ていただけるような、はいはい、リーズナブルなお値段をお出しいたします。これ料金表ですね、よいしょ、はい、あ、いいですね、ですね、素敵な場所ですね、はい、はい、皆様、シャノンさんぜひ来てください、はい、よろしくお願いします、はい、イエイ、はい、
てはソラリスワークの管理をされている鈴木さん、はい、今はあの自動車の部品の買い取りを主にあの男の子が中心でやってて、はい、で女性の方はあの髪の毛染める毛染めの手袋とかブラシとか、うん、そういうのをあのセットして説明書と一緒に袋に入れて、うん、っていう仕事が今はその2つを一生懸命やってるんです。時期によってはあの他のダイレクトメールのやつとか、うんうん、いろんなことあるんですけど、はい、今はその2つでやってます。あ、スタッフはですね、はい、作業所のスタッフ、はい、病院のスタッフ、うん、であと調理をしてくれる距離をしてくれる、うん、スタッフさん、うん、いろいろみんなあの楽しい人ばっかりで、はい、はい、元気にやっています。あ、お仕事がしたいけど、うん、お仕事に行けないとか、うん、でお家で何かやりたいけどできないとか、もしそういう子たちがいたら、うん、ここを覗きに来てもらって、みんながなんかワイワイやって、うん、有田さんまた頑張ってみますけど、いろいろ抱負とか、なんか宣伝することとかありましたら、はい、どうぞ。そうですね、この、4月の、20日にですね、伊勢島の方なんですけども、能登半島地震の、ね、支援コンサートがありましてですね、はい、今画面出していただいてますが、伊勢島の、アゴアリーナというところですね、三重県を地元として頑張ってる、出身、頑張ってる歌手の方が集まりましてですね、アゴアリーナ伊勢島、こちらがですね、伊勢島のですね、アゴ神明というところで、1時会場2時からですねコンサートをさせていただくことになりまして、私も一人、ゲストとして出させていただくことになります。これボランティアでですね、皆様、この番組に出演された方もいるね、はい、うん、そして、こちらももうありがたいことにチケット完売みたいな感じで、おー、素晴らしい、500名、素晴らしいですね、なってるみたいですね、まあ、精一杯ね心を込めて歌っていきたいと思います。あ、素晴らしい、はい、イベントは近々はこのコンサート、出させていただきます。頑張ってください。はい、ありがとうございます。ナイゴンさんね、ナイゴンさんですか。はい、僕の方はちょっといろいろ告知たくさんあります。まず4月ですね、うん、あの愛知県ではなく千葉の方なんですけど、はい、この翔吾くんが一番お世話になっているのでよく知ってると思われますイベントハウスメロディーさんで、翔吾くんをもう主催として、で、こちらから、マー君と一緒に行って、吉崎聡さん、それから高山玲也くんとの、あの、まあ、フォーマンでの、あのライブ、はい、アンド、それから、まあ、あの一般参加のコンサートを含めたあのイベントを一応計画しております。で次が5月です。5月が、こちら25日ですね。こっちもちょっとあるんですけど、今画面出ましたね。こちらはちょっと今回翔吾君やマー君とはちょっと関係ないんですが、あのこちらの方もあの地流のバースホールであのイベントをやります。まあ、あの将来的にはこちらの方でまた彼らのイベントもあのいろいろ計画したいと思ってますので、アイドルとかアニソン好きな方、あのもしあれでしたら、あの足を運んでいただけると嬉しいです。それから、今日のメインです、8月の25日、はい、こちらスペシャルランチショー、名鉄トヨタホテルと、まあ、豊田市駅前にあるホテルなんですけど、こちら の, あの大広間金銭の間っていうところなんですけど、こちらであの今度はまあスペシャルランチショーということであの行わせさせていただきます。マー君はゲストというか、まあ、2部の、スリーマン、そして翔吾君は、はい、あの司会ということで椿さなちゃん同様こき使わせていただきます。ありがとうございます。あのこちらは本当にあの料理等もいいものを用意させていただく予定なので、あのファンの方のみならず、ちょっとナイゴンって何者だと思った方、あの気楽にイベント来ていただいて声かけていただければ、こんなやつだって分かりますのであのお越しいただけると嬉しいです。もしあの、まあ、時間合わせられる方、ぜひお越しいただけるようによろしくお願いいたします。ありがとうございます。 あとそれからちょっとここにちっちゃくあれしてるんですけれど、あのさっきちょっと名前を出しました、あの出してないか、あの上前津の、ここから近くの上前津 の, あのミュージックバーボブさんというところで、あのまあ俺の個人的な企画で月1ライブをやってます。こういう感じですね、はい、こんな感じでやっております。まあこれ3月の分のポスターですけれど、月1でやってますので、あのまあ細かい話はあの僕のツイッターフォローしていただけると、あの分かると思いますので、あのこれはもうむしろチケット制とかじゃなく取り寄せ制になってますので、お越しいただければ、なんか
さっきちょっと諸国のマネージャーから言われちゃったんだけど、はい、正午も参加させろと。あ、お願いします。ナイスマネージャー様。やられた。でも本当になんかこういう風にイベント組んでいただいて、もうナイゴンの企みも千葉進出。とうとう千葉まで行っちゃったね。愛知県飛び出しちゃった。どうしよう。すごいな。あれしかも有田さんとこう、そうそう、一緒で、よかった。俺一人で行くとなると完全アウェーだったから、ちょっと完全アウェーやだから、こっち側から誰か一緒に行ってくれないかなと思ったら、マークにお願いしたら、いやスケジュール空いてるから一緒に行きましょうその代わりちょっと寝るとこだけ確保しろと一緒に行って、ちょっと向こうで暴れてきます。ありがたいです。先生、先輩、実はね、先ほどこう名鉄トヨタホテルってなったじゃないですか、はい、実は僕有田さんと初めてお会いしたそのきっかけが、そこの、まあ、夢の木さんなんですけど、はい、そこで澤田真さんの記念 の、 ね、コンサートで実はお会いしたんですよ、うん、初めて。その時にだから初めてお会いして、本当に一昨年ですね、はい、すごい僕印象に残ってますよ、あの時映像残しとかなかったのがちょっとね、悔いが残るぐらいね、うん、面白いイベントでしたよね、あれ。うん、で僕、ま、今回のこの8月のイベントは実は言うとそれの第2弾って形になるんです、うんうん、ですので、まあ、あの時に評判、参加された方がやっぱり評判良くて、うん、まあ、以前からやってくれっていう話はすごくあったんですが、うん、まあ、今回、うん、じゃあやろうかという形 で、 す、ね、うん、でまたその時に活躍してくれたお二人と、それから、まあ、今度はちょっと、まあ、それからこの間のメインの時の澤田君、そして、まあ、15周年ということで、まあ、今度は磯川由紀さんと健次郎君を呼んで、イベントの方を行うことになりました。損はしません、絶対に。もう他のところのディナーショー、ランチショーの2回分3回分のお得さありますんで、絶対来てください。先輩うまいですね。さすがね。でも本当だから言えることなんですよね、うん、前回もすごい楽しかったですから。弱点はね、豊田市というだけが弱点だね、うん、でも遠くても来ていただく価値はあると、うん、ある、絶対あります。損はさせません。ちょっと僕らも頑張らないといけない。先輩頑張ってください特にマー君大変だよ今回は。あ、本当、ね、頑張らないと、ね、先輩ちょっとこう、はい、女性一人だからちょっとこう圧倒されてないですか、ね、はい、そうですよね先輩、まあ、初めてじゃないのでね、うん、もうちょっと気が楽なんですけど、うん、はい、応援してます。もう逆にもうこの番組はもう先輩と信濃さんがいてくださるから、はい、もう成立して、ね、いっても過言ではないというので、もう逆にもう、ね、そう、音楽も素敵ですっていうね、スタイルかっこいいのでね、スタイルがかっこいいので、はい、ね、聞きましたねさ、あんまり皆さん褒めるから見て顔真っ赤やで。お互いに褒め合っていい感じで、逆にもう体温がどんどん上がってきてます皆さんの。すいません、スタジオ内ちょっと暑いです。暑くなってきます、ね、まあ、暑苦しくなってくる、はい、そんな、ね、逆にこう、ナイゴンさんはじゃあ2回目の名鉄トヨタホテルで、有田さんもこう出演されるってことで、やっぱりこう毎回出演にこう枠の中に入られてるじゃないですか、うん、なんかこう気持ちの変化とか。気持ちはもう一からね、うん、新たに頑張るという気持ちですね。新鮮な気持ちで、うん、やっぱりお客様に対してもやっぱり新鮮に見ていただけるように頑張りたい気持ちですね。そうですね、前回と違って、うん、今回は有田雅人ファンという形で見に来られてる方がいるんで、うん、またひときわ違った有田雅人が見れるかもしれないですね。そう、もう今回はもしかしたら回し姿の有田さんも見れるかもしれない。なんて言葉。あとは見物としては翔吾くんとさなちゃんのやり取りも楽しみです、ね、そう、緊張しますよ、ね、でもオープニングアクトも当然翔吾くんにもオープニングアクトとして歌っていただきますんで、 ありがたいです、歌も歌わせていただきます。ただ司会が大変だよね。うん、逆に嬉しいです。やっぱ司会もさせていただけるので、澤田先輩、磯川先輩、うん、彼らが同小国を料理してくるか楽しみだね。逆なんですね、料理される、料理される方だから。
司会だけど料理されるんですね。そうそう先輩もうちょっとドキドキしてます ね, ねもう楽しみでございます。でも奈良さん、はい、主催を、はい、やり続けてるわけじゃないですか。どうですか。やっぱもう気がついたらもう5年目。5年目。ほ、ね、気持ちの変化とか。いやもうただ好きで、最初は好きでやってて、好きなメンツ集めて、うん、あの好きにやってたはずだったんですけれど、うん、それにお客さんが今ついてきてくれるようになって、うん、あの手応えみたいなの感じてるから、やりがいは出ましたね。確かに、うん、そうか、やりがいがね。それに伴ってね、まあここのお二人がと特になんですけど、翔吾くんやマー君がやっぱりこの愛知県内においての人気がだんだん膨らんでくるのも目の当たりにしてますし、まあ、マー君の場合はもう愛知県にとどまらないですね、うん、人気の膨らみ方が。ありがとうございます、ねえなんかちょっと褒めすぎた。いやもう本当そうです。やっぱ気遣いもそうだし、本当すごい素晴らしい。えでもこう毎回ちょっと聞いてることでもあるんですけど、うん、まあ今年、1月2月3月と3月初めでございますが、はい、出ていただく方にちょっと聞いてることがあって、やっぱこうまだ今年はまだまだありますから、もう奈良さんに至ってはイベントもそうだし、いろんなことをやられてますけど、はい、今年新たに何かこう自分で挑戦してみたいということが、皆さんにちょっとこれは聞きたいんですけど。挑戦してみたい。そう、ある。ある。私はですね、うん、なんとか今年か今年中か、まあ、来年早々には新しい曲なんとか頑張って出したいなっていうちょっと希望を持ってまして、うん、皆さん、はい、クラファンやるかもしれませんので、ね、協力よろしくね。そうです。ちょっと夢を持ってそれに向けて動きをですね、ちょっと頑張りたいなと思っております、うん、楽しみですね。やっぱこうね、こう先輩もたくさんこうオリジナル曲を持たれておりますが、また新たにこう本当にこう前進されるということで、はい、これからの有田さんの、まあ、先輩の、動きも本当に、まあ、先輩というよりお父さんやな。お父さん、そんなことね。もうお父さん、私は変わらないんだ。そうですよ、もうそしてラゴさん、はい、もうチャレンジをねたくさんされてますけど、はい、まあプライベートのことでもいいし、全然こう仕事のことでもいいし、何かこう自分の中で。そうですね、うん、今まで、まあ、これはまあ去年からやってることなんですけれど、まず、うん、イベンターとして、あの、まあ、確立していくことと、うん、まあ知ってる人は知ってるんですけど、今ちょっとあの曲をそろそろ作り出して、あの作詞の方をちょっとやっていきたいなと思ってるんで、まあ今年中にっていうのはないんですけれど、まあその数年中にもしかしたら こちらの2人のうちのどちらかがもしかしたら歌ってる可能性もあるような曲が作れたらなと思っております。大門さん、生放送中ですよ。アーカイブも残りますよ。公約です。でも大門さんは有言実行男でございます。めんどくさいです。もうこれ楽しみに僕はしております。よろしくお願いします。そのうちに先生と呼ばれてしまう。大門ティーチャーシフォー、作詞家作曲家の方は周りに行くと先生と呼ばれている。ついこの間までさん付けで呼ばれてた方が、ある日突然曲を書いた瞬間に先生と呼ばれる。先生ありえますから ね。これはもう大いにありえることでございます。先生と呼ばれるなんかちょっと嫌だな。そして、10月から、去年10月からパーソナリティもさせていただいております。そして、普段でもとてもお世話になっている北川ゆっ子先輩、先輩ももしよければ、はい、何かもしことに何でもいいんで、こう今年、はい、もうラジオもそうだし、はい、なんかこう今年挑戦してみたいこととかあったり。最近はあんまりね、うん、舞台もう私も年齢的に難しいんですけど、舞台がちょっと減ってきたで頑張らなきゃいかな、うん、大きな舞台に、なんか、ね、年齢のこともね今言われましたけど、やっぱりこう先輩はキャラクターが立ってる。すごい最高のキャラクターでございます、ね、素敵な。もう本当に、ね、もうこう名前をね、他の人の名前を上げてちょっとまずいかもしれないんですけど、もう某番組のね、こう徹子の部屋じゃないですか。北川由紀子、由紀子の部屋みたいなね、感じでございますから。そんな褒めていただいたらもう恥ずかしくて。素敵ですよね。よろしくもね、今後ともよろしくお願いします。そしてもう一つちょっと告知をさせていただきたい、この番組の提供でもございます。ハリキュー庄司ハリマゴクロさんの画像もぜひ見ていただければなと思います。はい、ありがとうございます。
はい、こちらイケメンの院長さんでございます。おイケメン名古屋市の、お店でございますね。こちらね、キッズ連れでも大丈夫なんですよね。保険が使えるのいいね。そうなんですよ、高畑の方でございますかね。イケメンの院長さんだし出張もしてもらえるので、すごくお得な、サービスとなっておりますね。次の、画像も、はい、ありがとうございます。こういう方であのぜひネットで検索もできますので、気になったからぜひお店の方に一度来てみていただけると嬉しいです。はい、問い合わせ052-755-0555 052-755-0555 でございます。ありがとうございます。そしてね、こちら告知をね、していただきましたが、お問い合わせの方は、長野さんツイッターやられてもらいますよね。はい、ツイッターがメインですね。うん、あとはこちらのイベントの方に僕の携帯も書いてありますので、問い合わせ気楽にしてください。あ、これもう全然アップされているから、うん、じゃあこれはね 090-5639-0447、もう一度 090-5639-0447 の ありがとうございます。さすがスタッフ様でございます。こちらナイゴンさんですね。はい、本名出ちゃいました。めちゃめちゃ公開しとる、ね、やばいよね。やばいよね。生放送でございますからね。いきなりアップです。はい、はい、気になった方、お問い合わせの方も、ぜひ、問い合わせてね、イベント来てください。お願いいたします。翔子君の応援とマー君の応援も来てやってくださいね。ありがとうございます。よろしくお願いします。そして、有田さんのお問い合わせは、奈子さんの方の方がいいですか？そうですね。どっちが有田さん、なんかこれに関してはそうですね。はい、さっきの剣の、はい、顎の方はもうあれなんで、ソールドアウトになってるんで、はい、はいはいはい、よろしくお願いします。ほんで残り先輩皆さん、もうね 1,2 分となっておりましたが、早いでしょ。まだ来たばっかり。延長お願いします。40分お願いします。大丈夫ですか？延長料金かかります。あ、もしよければちょっと感想などもお一人一人いいですか？はい、もうね、今日3回目ですけど、はい、いつも楽しくさせていただいて、もう嬉しい限りです。ありがとうございます。またぜひ呼んでください。またぜひイベントの告知とか、そういう風な、例えば曲のことでもいいので、そういう告知があるときはぜひ来ていただけると。ずっと毎日下で待ってます。逆にスタッフさんちょっと ビビるんじゃないですか。スタッフになって、スタッフになって、そこで待ち構えてます。お願いします。なよさん、有田さんがもう窓側にいたら僕びっくりするね。逆に向こうにいたらびっくりするよね。ほらよ、ほら教えてくれ。ほらやね、ほら。なよさん、はい、今回久しぶりっていうのは、もう本格的なラジオ放送は初めて出たんですけれど、思ったより楽しいですね。またいろいろイベントもこの先ありますので、もしあれだったらまたちょいちょい呼ばせてもらったら嬉しいは、嬉しいですけど。翔子くんどうだい？ぜひ来ていただけると嬉しいのでよろしくお願いします。はい、逆にこうナイゴンさんとてもお世話になっておりますので、本当に告知させていただけるのは、僕も出演させていただけるイベント多数ありますので、本当に嬉しいです。これからもよろしくお願いします。はい、こちらこそ。で、先輩もしよければ先輩も一言いいでしょうか？あ、私ですか？うん。私はもうちょっと頑張らなきゃいかんかなとは思うんですけど、うん、またどっか出るとかあったら声かけてくださいませ。ありがとうございます。もう先輩もう一人女性でね、もう本日ありがとうございます。もう花を添えていただいて、苦しくてすいません。うまい先輩、うまい。喋るのが下手だもん。そんなことないですよ、もう先輩もういてくれる。もう本当キャラクターが立つので、本当いつもありがとうございます。本日のゲストは、ナイゴンの企み主催のナイゴンさん、はい、そして A フォースエンターテインメント有田雅人さん、はい、パーソナリティは篠田さんはちょっと先にね、ちょっと出られましたが、信濃次郎さん、そして北川由紀子先輩、恵方真翔吾です。皆さん、ありがとうございました。イエーイ、2週間後、YouTube 乗ります。見てねー、イエーイ。強がりちゃって。
風が聞こえる母と行くか早く会いたいお母さん